い、今日はもうお腹がいっぱいで、ね、毛づくろいしてますね。お腹がまんぽこ。もういっぱい落ちてるよね。満腹さんです。もう食べ物は今はいりません。次とね、あげたい人がいっぱい来ますからね。いつも満腹だし。これ